この程度どうということはない。私はさらなる栄達の道を歩むのだ。私は人の上に立つべく教育を受けた。その成果を見せてやる。はい。ご用件も受けたまわります。私は勇退する。後継はお前に決めた。ま、せいぜい頑張るんだな。承知いたしました。安心してお任せを。私に用ですか？私は引退する。工事はお前に任せるぞ。いいな？仕方ありませんね。ご要望にお答えしましょう。私は栄達の道を行く。そこにはお前との未来も含まれているからな。まさか否とは言わないだろうな。次の機会に返事をもらおう。今日よりお前は少子規の妻だ。心して私についてこい。あのね、これからずっと一緒だからね。あなたとこうして並んでいられるなんて嬉しいな。私の隣を歩むのはお前を置いて他にない。共に栄達の道を行くぞ。私の義兄弟にふさわしい者はそういないが、お前は合格としておこう。ここに誓おう。共にボングを打ち払い頂点に並び立つことを。
義兄弟としてお前ほど頼もしい人間は他にいまいな。はじめに一つだけ言っておく。死んでも私の名を汚すなよ。不安な顔をすることはない。英才の誉れ高い私は英達の道を行くのみだ。くそ、どこに逃げた。まだ遠くには行っていないはずだ。おいおい、よくこんなに集めたものですね。財貨の出所は問わん。使い方が寛容なのだからな。見事なものだな。敗者にはふさわしくない財貨だ。この私が有効に使ってやろうじゃないか。おい見ろよ、あいつが例の。ああ、戦場の死神ってやつか。おっかねえな。あなたこそ本物の英雄だ。私も見習わなくては。この力は英才教育の賜物。そう簡単に身につくものではないからね。おう、やるな。お前に護衛を任せて正解だったようだ。役に立ったじゃないか。お前の腕は確からしいな。今夜の戦果はこんなもんでしたぜ。あるところからはどんどんむしり取ってやりやしょう。
次が最後の戦いだ。この将士気が天下の頂点に立つ様、皆に見せてやろう。この私が治める町だ。今の繁栄も私あってこその結果と言えるな。この町も盛況になったものだな。古い人間ほど賄賂にとらわれる。残念なものですね。この町も成長したな。周囲から妬みの視線を感じるほどだ。この盛況の中でボングにできるのはこの程度のことか。アホが消えて清々した。これでようやく好きなようにできる。ついに天下の頂点に立ったか。私を支えることにかけてお前たちには天賦の才があったようだ。感謝する。私なしではこの先苦労するでしょう。力を貸して差し上げますよ。
栄達の道を極められたのは当然の結果だ。天下はこの少子規のものだ。私が選ばれた人間であることが明白となったな。天命はあなたにあった。私はその傍らで天下を支えましょう。